ん？ま、参っただな。わかっただ。それじゃあ行こっかな。頑張るだぞ。でも、なんとか勝てそう。この先は何もなさそう。
じゃ。こんにちは。いや。こんにちは。力が湧いてくる。僕でもなんとか勝てそう。
修行でずっと帰れなかったけど、やっぱり家に帰れるのって幸せなんだな。ごはんちゃんの体も良くなったみてえだし、みんなに顔を見せてくるといいだ。無天老師様も心配してたべ。わかった、僕ちょっと行ってくるよ。ずっと怖え目に遭ってたんだし、気晴らしにいろんなとこに行ってくるといいだよ。うん、ありがとうお母さん。用事が済んだら遅くならねえうちに帰るんだぞ。帰ったら早速勉強しなくちゃなんねえし。そうだね。カメハウスのみんなに元気になったこと伝えなくちゃ。気を感じるぞ。気をつけるんじゃ。わかりました。用心します。海王様が言った通りだ。近くに大きな悪の気を感じる。
んだこいつ、浮いてるぞ。君、危ないぞ。そいつから離れるんだ。僕は大丈夫です。早く逃げてください。今まで感じたことのない凶悪な気だ。気をつけなくちゃ。そんな、ご飯よ。はい。父さんとここに来てから、いろんなことがあったな。
お、ご飯か。すっかり元気になったようじゃな。はい。あれ、他の方たちはいないんですか？うん、ちょっと人探しに出ていてな。人探し？ランチさんという以前うちに居候しとった女の人はいるんじゃが、最近とんと頼りがなくての、天津飯を追いかけて出て行っただけに、サイヤ人との戦いに巻き込まれたりしとらんかと心配になってな。それでクリリンやブルマたちにあの戦いのあった場所に探しに行ってもらったんじゃが。何かあったんですか？さっきテレビを見とったら、西の都の中継映像にランチさんらしき人影が映ったんじゃ。じゃから西の都に行ってもらうためにクリリンたちの帰りを待っとるんじゃよ。そうなんですね。じゃあ僕が探しに行きましょうか。おお、それは助かるわい。ランチさんはとびきりの美人での、パーマがかかったボリュームのある青い髪をしておる。それからタンクトップに短パンのピチピチした格好をしておることが多いの。グフフ、思い出すだけでたまらんわい。おほん、性格はおっとりしてマイペースな人じゃ。おっとりしてマイペースな人ですね。わかりました、探してみます。さんの家ってここだよね。
ありがとうございます。どうしましょう。ひょひょひょ、了解。あれ、いえ、はい。うわそんな、ありがとうございます。見つけちゃった。じゃ、やってみようかな。ね、やったー、お魚さんが釣れたぞ。いや、ふっ、はっ、あれ、うん、つくんじゃねー。やめてください。ん？青い髪だし、格好も聞いていたのと同じだ。あの人がランチさんかな。なんか揉めてるみたいだけど。てめえら俺を舐めてんのか。出すもん出しやがれって言ってんだよ。そんなこと言われても。何のことやら。蜂の巣にされねえとわかんねえみてえだな。いけない、ランチさん危ない、やめろ。あ、
丈夫でしたか？なんだてめえ、ガキのくせにめちゃくちゃ強えじゃねえか。孫悟空みてえなやつだな。え、なんでお父さんのこと知って？悟空のガキだと？なら、なんで俺の邪魔すんだよ。あいつらは俺の大事な地図を盗みやがったんだぞ。え、本当ですか？その…いい加減にしやがれ。これ以上しらばっくれてるとドタマ打ち抜くぞ。すいません、出来心だったんです。じゃあ、あなたはランチさんじゃないんですか？え、ランチは俺だ。え、でも青い髪だって。いろいろ事情があんだよ。ほら、早く地図を出しやがれ。その、これで許してもらえます？うるせえ。死にたくなきゃとっととうせやがれ。ふざけた奴らだったぜ。とにかく地図が戻ってきたぞ。すいませんでした。そんなことはもうどうでもいいんだよ。この地図さえありゃあいつの家がわかるんだからな。あいつ？あんにゃろう、修行であちこち移動してるからな。人捨てに探してたんだ。そうなんですね。今度こそ俺に惚れさせてやるぜ。よし、待ってろよ。行っちゃった。とりあえず亀仙人さんに報告しなきゃ。ランチさんは見つかったんですけど、どこかに行ってしまいました。え、ランチさんならさっき帰ってきたぞ。え、でも、あら、今呼びました？え、あら、あなたが亀仙人さんが言っていた悟空さんの息子さんね。はじめまして、私ランチって言います。あなたがランチさんなんですか？さっき会ったのは金髪の人でしたけど。ああ、それはもう一人の私ですね。私、くしゃみをすると性格が入れ替わっちゃうみたいで、髪の色も変わるみたいなんです。え？性格が変わるんですか？そうなんですよ。体質なんでしょうかね。体質って言葉で片付けていいのかな。あ、そうか。ご飯にはこのことを伝え忘れとったわい。すまんすまん。ところで、もう一人の私が何かご迷惑をかけたりしていませんか？いえ。でも人を探すって言ってたから、まさかここにいるとは思わなくて驚きました。そうなんですね。
私も気がついたら西の都のそばにいて状況がわからなくて、とりあえずここに戻ってきたんです。そうなんですね。そうだ、もう一人の私がお世話になったみたいですし、よかったら料理を食べていきませんか。久しぶりに腕を振るおうと思ってまして。うん、せっかくや、一緒に食べていくといい。ブルマさんのところにも行っておきたいけど、少し遅くなっちゃったかな。こんにちは。やっほー。いえ、あのさ、
ってやってみようかな。ありがとう。そうよ。はい。そうね。やあ、なあ、おいおい。ありがとう。Yeah!
何？あのさ、どうしよう。地図を確認して探しに行こう。そうね。ありがとう。
役に立てたみたいで嬉しいな。おい、なあ。やれやれじゃわい。おう。ダメだ。さらばだ。あれ？なしょうがねえな。はい、ダメだ。はい。
ごはんちゃん、もう帰ってきただか？お腹空いてきたかも。そうか、そしたらブルマさんの宇宙船ができるまでじっくり勉強しねえとな。サイヤ人たちとの激闘の末、地球は救われた。しかし、その代償はあまりにも大きかった。倒れた仲間たちの命を救える唯一の希望であるドラゴンボールもまた失われてしまった。しかし、神の故郷であるナメック星にもドラゴンボールが存在するとベジータの言葉から知ることができた。遥か昔、神の家だったという宇宙船を手に入れたゴハンたちはナメック星へと旅立つ決意をしたのだった。もしもし、あ、ブルマさん、こんにちは。